増税を増税を重ねてしまったら経済成長するはずもないですし、皆様の給料が増えるはずもないんです。そんなことをずっと続けてきたんです。ではなんでそんなことを30年続けてきたんでしょうか。それはいわゆるグローバル化というやつです。人、物、金、サービス、いろんなものが自由に動くようになり、大企業やグローバル投資家が政治的影響力がどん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 増していったんです。で、実際に政府も彼らがビジネスがやりやすいように構造改革というものを続けてきました。結果、大企業、お金持ちばっかりがお金持ちになり、低所得者層だけでなく中間層も生活が厳しくなってしまったのが現状なんです。もちろんグローバル化によって良かった部分もあります。しかし今大きくバランスを崩してしまったのは明らかです。ですからバランスを取り戻さなければいけません。私は最初立憲民主党で当選してそのことを発信してたら消費税減税と言うなと言われたんです。党の方針と違うから言うなと言われたんです。正直悔しかったです。苦しんでる国民を救うためにはまず消費税減税、そうしないと日本の経済復活しない、皆様の生活が豊かにならない、そう信じてたからです。それがきっかけで私は党が解党した時に合流せず無所属になりました。政治家一人一人いればいいこと言うし、素晴らしい先生ってたくさんいるんです。皆さんもそうですよね。政治家でいろいろな人いいこと言う、投票するけど何の世論だとも良くならない。これって何でか分かりますか。党に入ってるからなんです。今政党政治の限界なんです。党は結局は大企業や大手団体の組織票がなきゃいけないんです。組織票を取るためにはそういった利権がある人たち、そういった人たちの政策が優先されるんです。でも私たち一般の国民は別にそんなものと一切関係ないんです。だから世の中が良くならないんです。今政党政治が終わりつつある、行き詰まってるんです。与党も野党もダメなんです。何も変わりません。今一回この政党政治を壊して新しく作り直さなきゃいけないんです。そのために私はマッチョアップして勝負してるんです。